風の湯工房でね、大きなものを作るときに使うレーシングポニーなんです。これ、マグネットベースでね、こうアームでこうしてるやつでね。これなんか、これがなかったらどうしてるかなと思うんですけどね。結構分厚いですね。修理してるんですが、これはこの部分止めてるわけですね。もう一回いきます。で、こっちからね、ライトで照らしてやってます。結構分厚いの内側に止めてるので、ちょっと力を入れてますけど。こうやって進んでいきます。こうやって、ね、何してるかっていうと、これ中を見やすいようにね、上から引っ張っていくんです。こうやっていきます。ちょっとね、それからね、この特徴ですがね、この長いアーム、これをね、だから長物もいけるし、それからこうやって引っ張ることもできるしね。好きな角度でできるんでね、これ重宝してます。風の湯工房のレーシングポニーです。ありがとうございました。